ブラザーズコンフリクトパッションピンク。 What's up guys? It's Kayla and welcome back to my channel for some more Brothers Conflict. I hope you guys really enjoyed the Christmas special. It was probably my favorite one to film so far, but I think this episode might be even better. I'm gonna try and do 2 months instead of one, so it's gonna be probably a little longer since we only have that one date though.We kind of need to have some more cutscenes come through, so I want to try and get through Valentine's Day. But yeah, let's just go ahead and load up the game. We're starting at New Year's. またあいつらに会いに行くのか? Was that Judy? I don't feel like I've ever heard him say that. Okay, so I'm going to plan out the week, just doing stuff with Masaomi, and then I'm going to go shopping on Sunday.So that I will have a gift and hopefully will unlock that last date that I need to get with him at the movies. Yes! Okay, it's New Year's Day. I'm gonna go ahead and skip through this beginning scene where Miss Miwa gives us the kimono and all that because I already have an episode on it. And I'm just gonna skip to the part where I am with Masaomi.たかだか賽銭箱に100円を入れたくらいで、ずいぶんと長くお願いをしていたな。I think this part is different, where Julie and her are going to pull fortunes on their own. たかだかとか言わないでよ。何を願っていたんだ?今年も家族みんなが仲良く幸せに暮らせますようにって。Actually, I think we might have played this part. それでは、私もお参りしてこようか。地位に手を出す朝比奈兄弟へ天罰が下るようにと願ってやるのだ。I don't remember it 100%. Maybe it changes a little bit. お正月早々、嘘なこと言ってる。みんなもそれぞれお参りたり、おみくじを引いたりしているみたい。うん。そろそろ時間のようだな。うん、戻ろうか。ちゃんとお参りはできた?はい。それならよかったわ。それじゃ帰りましょう。ミノでお参りに来られてよかったな。今年もいい年になりますように。その格好だと少し歩き疲れちゃったんじゃない？大丈夫？ Okay, I was like, are we not gonna get apart with him? Did I do something wrong? But he just came after this time. 大丈夫ですよ、マスミさん。ありがとうございます。無理しないでね。それと、ごめんね。母さんが強引で。そんなことないです。私、お正月にこうやって晴れ着を着せてもらうのなんて初めてで。とっても嬉しいです。でも、どう見ても、まだにもう一緒って感じですよね。ないよ。え?そんなこと、ないよ。本当に、似合ってると思う。He's so cute when he makes that face. ありがとうございます。褒めれちゃった。今度からいつでも着せてもらうといいよ。母さんも喜ぶから。はい、また機会があったらお願いしてみることにします。うん。それにしても新年からこの人数でお参りするなんて賑やかでいいですね。毎年こうやってみんなで初詣に行ってるんですか？そうだね。都合が合えばって感じだけど、やっぱりみんなお正月くらいは仕事を極力休むようにはしてるかな。そうなんだ。みんな家族との時間を大切にしてるんだな。また来年もこうやってみんなで一緒に来ようね。ありがとうございます。うん。Oh, here comes Wataru. どうした、わたる。お家に帰ったら、みんなで仁義なきボードゲーム大会するんだって。マー君もやるよね。あ、仁義なき。うん。ねえ、わたる。それ一体
どんなゲームなの？気を抜くとあっという間に負け組になっちゃうゲームなの。負け組になると怖い人からお金を返せって言われたり、地下帝国に連れて行かれちゃうの。わたる、そのゲームは誰が買ってきたのかな？ツッコン！ Of course. やっぱり椿か。Oh no, he's already mad. ああ、新年早々、本気でマサミさんが怒り始めちゃった。いいよ、わたる。一緒にやろう。それで、椿を負け組にしてやろう。やったー！あのね、1位になった人には、望みのものが何でも与えられるんだって。望みのもの？どうせそういうことを言い出したのも椿なんだろうけど。お姉ちゃんは仁義なきボードゲームやる？私も一緒にやっていいの？もちろん。うん、私もやりたい。え、本当に？僕すっごく楽しみ。よし、早く帰ろうっと。元気いいな、わたりちゃん。それにしても、望みのものは何でもってすごい話ですね。ろくなことがないと思うけどね。そういえば、まさみさんは何が欲しいものとかあるんですか？欲しいもの？パッとは思い浮かばないな。でもまあ、今年も一年家族みんなが笑顔で毎日を過ごせればいいかななんて思うよ。Oh, that's so like him. 椿が言うような望みとはちょっと違うかもしれないけどね。おかしい？いいえ、マスミさんらしくていいなって思って。そうかな。そうです。マー君、お姉ちゃん、早く！ああ、今行くよ。行こうか。はい、仁義なきボードゲーム楽しみですね。楽しみかな。マスミさんの笑顔を見ているだけで今年もいい年になりそうだななんて思ってしまう私は単純かな。 That was so different from the one with the triplets. I like how unique that scene was comparatively. 今日はまさみさんと一緒にお出かけしたいけど予定は空いているかな。 It's gonna be our final date? Wait a minute. Why didn't ask me if I could bring anything? よし、声をかけに行ってみよう。はい。あれ、おはよう。今日はどうしたの？よかったら一緒にお出かけしませんか？え、いいの？いいのってどういう意味ですか？その、なんていうか、君の貴重な休日を僕なんかがもらっちゃっていいのかなって。そんな、私はマサミさんと一緒に過ごしたいんです。そっかありがとう。What? ねえ、今日は車を出すからいつもよりちょっと遠い場所まで行ってみない？ It didn't let me choose a date, so let me look this up really quick. This is weirdOkay, guys, it is a cutscene. It just started out exactly like a date. Guess we're gonna go on that date next week, but let's see what we're doing right now. Eh? いいんですか？最近寒いからね。風邪をひいたりしたら大変だし。それに、たまにはゆっくりドライブを楽しむのもいいかなって。わあ、マスミさんとのドライブ楽しみだな。さあ、乗って。We're gonna go on a drive. I bet we'll get a CG then for this date. はい、ありがとうございます。わざわざ扉を開けてくれるなんて、マスミさんは優しいな。Oh, that's so sweet. マスミさん、どうしました？あそこの路地で誰か倒れてる。What?
ちょっと見てくるね。え？すっごい勢いで松見さんは走り出ちゃったけど、やっと追いついた。もしもし、大丈夫ですか？おばあさん？ An old lady？ 返事がない、意識がないみたい。脈拍、呼吸数ともに低下している。まずいな。どうしよう。まずは救急車を呼んで、その後に AED を探してきてくれる？AED なんてどこにあるんですか？駅や、それに今はコンビニとかでも設置されてるところは多い。行ってもらえるかな？もちろんです。でも、マスミさんはどうするんですか？僕はここで救命処置をするから。マスミさん、いつもと違う真剣な表情。わかりました。すぐに戻れてきます。うん、頼んだよ。This has taken a turn. マスミさん、AED ありました。救急車もすぐ来てくれるそうです。ありがとう。マサミさん、汗がすごい。ずっと一人で処置したんだ。私にできるとこはありますか？え？マサミさんがこんなに頑張ってるのに、ただ見てるだけなんで。ありがとう。処置は僕がするから。君はおばあさんに声をかけていて。反応したらすぐに教えてほしい。はい。あの後、マスミさんの処置でかろうじて意識を取り戻したおばあさんは、そのまま到着した救急車で運ばれていた。そのまま私たちも病院に着き添い、結局その日一日を病院で過ごすことになった。そしてよかったですね、おばあさん助かった。本当によかった。ご家族の方からもその場に居合わせたのがお医者さんでよかったって何度も感謝されましたし。でも結局デートは潰れちゃったね。ごめんね。Oh, that's right. We were supposed to go on a date. そんな謝らないでください。だってせっかくのドライブが。あ、そうだった、ドライブ。We'll have to do it next time. Or please don't worry about it. I feel like the answer is please don't worry about it, but let me check. Yes, I was right. It's 気にしないでください。気にしないでください。ドライブは残念でしたけど、もっと大切な日になりましたから。え？不謹慎ですけど、今日のマサミさん、とても素敵でした。真剣におばあさんを助けようとしてたマサミさんが、とってもかっこよかったから、今日は忘れられない特別な日になりました。あれ、私何か変なこと言っちゃったかな。キャー、マサミさん。 I love this image. This is so cute. Oh my gosh. I did not expect this. ありがとう。え、君はいつだってそんな風に僕に力をくれるね。そんなことはないです。そんなことあるんだ。君の笑顔や何気ない言葉に僕はいつも励まされてる。マサミさんの親族すっごくドキドキしてる。多分それは私も。マサミさん、ごめん、急にこんなことしたりして。いえ、いや、本当ごめん。そんな謝らないでください。そんに弱ってられるとなんだかこっちまで恥ずかしさか。あのさ、よかったら部屋まで送らせて。もう少し一緒にいたいんだ。はい。その後はなんだか二人して気恥ずかしくて目を合わせなかったけど、犬を勝ちに繋がれた手は結局最後まで離れることはなかった。
That was everything. I love that CG. That's like my favorite one I think I've seen so far of him. It's just so dramatic. I did not expect that entire scene. That was very well done. Okay. Now we're really gonna go on the last date, I think. Yes! Okay, it's finally here! 映画館に行きたいです。うん、わかった。準備するからちょっと待ってて。今日は何の映画を見ようか。そうですね。マサミさんは何か見たいものはありますか？君が選んでいいよ。じゃあ、私が見たい映画は…Okay, let me see which is the one I should pick. Okay, we're supposed to pick the new anime movie.新作のアニメ映画を見たいです。あ、僕もそれがいいかなって思ってたんだ。そうだったんですか？よかったです。うん。病院で看護師さんたちが面白かったって話していたのを聞いてね。ちょっと気になってたんだ。それに病院の子供たちと話す時の話題にもなるかなって。Okay, this makes sense. 確かにそうですね。そうだ。上映まで少し時間あるから。あそこのグッズ販売コーナーを覗いてもいいかな。はい。へえ、ストラップにぬいぐるみ、いろいろあるんだね。マサミさん、このボールペンが可愛いですよ。上にマスカットがついてて。あ、本当だ。可愛いね。仕事でも使えそうだし、買って帰ろうかな。あ、ねえ、よければお揃いでどうかな。渡ると三人で。え、いいんですか？うん、もちろん。君とお揃いのボールペンだよって言ったら、渡るもすごく喜ぶと思うんだ。Oh, we're all gonna match. So cute. Just like with our little isetans. ありがとうございます。それに、僕も嬉しいし。Oh, he's so cute. I just love Masumi. え、何ですか？うん、何でもない。じゃあ僕買ってくるね。ふん、でも3人でおそろいってなんだか嬉しいな。Ah, that's it for the date, guys. We went on every Masumi date there is. This is so crazy how we're like getting so close to the end. Oh, we got a cutscene. Hikaru さんはまだ来てないのかな。ヒカルさんが待ち合わせに知ってきた場所でここでやってるよね。I'm glad we're getting another scene with Hikari. This is cute. 悪いな、待たせて。I think this is the first time in the game that I've seen Hikari with his manly novelist look. ああ、ヒカルさん、今日はちょっと知ってないんですね。ああ、今日は化粧するのが面倒だったからいいかなって。それとも何？女装の方が良かった？いえ、そういう意味じゃないんです。ただ、そのイカルさんにはまだ少し慣れないというか、次というよりは普通と違う口調に緊張するなんだよ。ああ、そういうこと？じゃあこれからたくさん慣れるから大丈夫。はい。実は今日、俺が呼び出したことにも関係があるんだけど。何でしょう？ああ、その前にオーダーな。何がいい？何でも好きなものを頼みなよ。待たせたお詫び。ああ、私自分の分はありますから。何言ってるの？これでも俺、社会人なんだよ。少しくらい甘えなって。でも。いいから、少しは兄貴らしいことをさせなよ。ここは素直に声を受け取った方がいいかな。ありがとうございます。うん。ああ、このパフェなんて美味しそうだよ。本当ですね。それにしようかな。了解。それでさっきの話の続きだけど。あ、はい。今日あんたを呼び出したのには理由があって。何ですか？あのさ、俺に取材されてみない？取材ですか？前にも言ったと思うんだけど、この年にもなると
現役の女子高生に話を聞く機会なんてないんだよね。だからさ、あんたのこともっと知りたいんだ。俺の小説にあんたの話を役立てたい。私のことを知りたいって、イカレ秀才だって分かってても、ヒカルさんにそんなことを言われるとドキドキするよ。どうかな。どうって聞かれても、もちろんただとは言わない。きっちりバイト代は出すよ。今日みたいに俺が都合のいい日に呼び出すから、あんたはお茶でも飲みながら俺と話をしてバイト代をもらう。俺はそれを原稿に役立てる。悪くない話だと思うんだけどな。どうしよう。I don't know. I'm just like so confused on why this is popping up in Masomi-san's route. I don't know if this is gonna like ruin everything. Okay, I'm gonna make a save file just in case. Number 14. Oh, okay. So we are officially on Masomi's route then. If it's like that, because before it was just a picture of Emma. Okay, let's go ahead and do it. Wait, I don't know. Okay, I'm curious. I'm just gonna say yes. I don't know. I probably shouldn't be getting this many hearts with Ikaru. わかりました。協力します。本当？助かる。ありがとう。でも一つだけ条件があります。条件？ Oh, I like this song. Is this Hikari's song?バイト代はいりません。これはイカレさんの妹として協力をさせてください。妹がお兄さんに協力をするのに、お金をもらうなんておかしいじゃないですか。ヒカレさん、なんて笑うんですか。いや、あいつらが夢中になるのもちょっとわかるなって思って。あいつら。いいよ、わかんなくても。ああ、とりあえず条件のことは了解。それじゃあさ、早速なんだけど、はい、今週末俺の家に来て。 Okay, I feel like I'm on his route and I should not be on his route. I don't know what I'm doing. お家ですか。何か問題ある。 いえ、ヒカルさんはお兄さんなんだし、カズが家に遊びに来ることなんて普通だよね。よかった。じゃあ決まりってことで。わかりました。今始末か。なんだか今から緊張してきた。 If this messes something up, I will go back to that save and play through so that we get all of Masomi's scenes. Don't worry, I will make sure that we're not missing anything from his route. Okay, now I'm at Ikari's house. I feel like I caused a problem. I'm gonna go back. I guess...If we choose him next time, we can see all these scenes, but I just feel like this is not. Let's see the like ability. Well, I have a heart with a lot of people. I don't know. Okay, I'll just do the scene. I'm so conflicted right now. Brothers conflict. I wonder if that's how it's supposed to be.Brothers conflict or brothers conflict? I don't know. ついにこの日が来ちゃった。今日はヒカルさんとの約束の日。取材でどんなことをするんだろう。部屋番号は合ってるよね。よし、まずは落ち着いてインターフォンの。はい。あ、ヒカルさん、こんにちは、ケルです。お、時間通り。ちょっと待って。今開けるから。I'm just nervous. Hi. いらっしゃい。ここすぐに分かった。はい。駅からも近かったですし。そう、よかった。じゃあ上がって。お邪魔します。わ。何そんな声出して。別に普通の部屋だろ。いえ、ヒカルさんが普通国でお仕事していると思うと何かドキドキするんだって。それに今日は上層じゃないっていうのが緊張に拍車かけています。そう、
脱稿前なんて結構悲惨なことになるんだよ。そうなんですか？綺麗に片付けみたいですけど。今日はあんたが来るから片付けたの。まあそこら辺適当に座って、とりあえずお茶でも入れるから。ありがとうございます。そんな固くならなくていいよ。取材って言ってもネタ探しみたいなものだからさ。気負わずに俺の出す質問に直感的に答えてみて。はい、わかりました。じゃあまずは名前と年齢、家族構成から聞かせて。 Oh no! Okay, this is totally Israel. I think I made a mistake. 朝日奈慶良、高校…Okay, why am I even reading this? I don't know if I should. 高校2年です。Okay. Alright, I have to go back. This just is not right. Hopefully that cleared it up. I just went down a path that I shouldn't have gone down. Masami-san, なんだか眠そうですね。夜勤明けでした。いや、そういうわけじゃないんだけど、帰りがけに休館が何人も続いてしまってね。人手が足りないようだったから少し手伝ってきたんだ。そうだったんですか。疲れているのに付き合わせてしまってごめんなさい。うん、謝らないで。君と一緒に過ごすのは楽しいから好きなんだ。だからもう少し一緒にいてもいいかな。ありがとうございます。でも疲れてる時は無理しないでくださいね。うん、ありがとう。マスミさんの言葉すごく嬉しいな。私の方こそありがとうだよ。あれ、掃除中？マスミさん、リビングの掃除をしてくれていたんだね。僕も手伝うよ。ありがとうございます。でも大丈夫です。もうすぐ終わりますから。マスミさんは休んでてください。終わったらお茶ありますね。いつもありがとう。そうだ、偉い子にはご褒美をあげないとね。はい、キャンディ、今日はオレンジ味だよ。So cute. ありがとうございます。ちょっと子供っぽいけどなんだか嬉しいな。 There's all these little scenes of him. Okay, we're in February.I can't stop wondering about that thing with Hikari-san. Like, would I just be on both of their routes? Like, how does that work? Would it have caused a brother's conflict? I might go back and just see after I'm done with Masaomi from that save and just see what happens, and if anything interesting, put it on there for you guys.今日はバレンタイン当日。あまり遅い時間に乗れないうちに私に行こうかな。なんだか緊張するな。喜んでくれるといいんだけど。どこへ行くんだ？あ、ジュリー。まさか兄弟の誰かにチョコを渡しに行くのではないだろうな。あはは、そんなじゃないよ。本当に地位は分かりやすい。思い切りバレてるし。兄弟の誰かは知らないが、チーの手作りチョコを受け取ろうなど全くけしからんやつだ。私自らボコボコにしてやろうか。ジリの分もあるんだよ。え、当たり前だよ。はい、これリスはチョコレートを食べられないからクッキーにしてみたの。チー結構うまくできたと思うの。よかったら食べてね。そうか。まあチーがせっかく作ったのだから食べてやらなくもないぞ。うん、それじゃあ行ってきます。クッキーにムチってもう切ってないみたい。どうしよう、やっぱりすっごく緊張する。手料理なんて毎日のように食べてもらってるのに、今日は本当にドキドキする。深呼吸して、よし、覚悟を決めて。はい。あ、
こんばんは。あれ？あ、もしかして休み中でしたか？うん、今日は早く上がれるはずだったんだけど、帰り際に急患が入っちゃってね。さっきやっと戻ってきたところなんだ。ごめんなさい、起こしてしまった。うん、気にしないで。それよりどうかしたの？いいえ、また今度でいいんです。すみませんでした。疲れているマスミさんに無理に渡すものもないよね。お知らせ give it to him。 待って、あ、僕に何か用事があったんでしょう？遠慮せずに言って。君ならいつでも歓迎するからね。おお、マスミさん、ありがとうございます。よかったらこれを食べてほしくて。これってチョコレートです。チョコレート？もしかしてマサミさん、今日が何の日か覚えてないんですか？今日…ん？あ He didn't remember。 気づいたのかな？ごめん、最近忙しくて日付の感覚がなくて。いえ、まさか君からもらえると思ってなかったから、すごく嬉しい。ありがとう。大切に食べるね。それじゃあ私はこれで、マサミさんゆっくり休んでくださいね。うん、そうする。ホワイトデーは忘れないようにするから、楽しみにしててね。あー、 He said white day。 ありがとうございます。それじゃあおやすみ。おやすみなさい。マサミさん、喜んでくれてみたい。よかった。Okay, I'm gonna play through this last week, probably, and then see if there's any more cutscenes that pop up. じゃあ、スブレさんは敵の尻尾を習ってください。私は後足を攻撃するので。わかった。俺は？ユースケ君は逃げてて。は？なんで俺は戦えないんだよ。だってユースケ君弱いし。おめえ今ユースケ君弱いしとか考えただろ。絶対そうだろ。そういう哀れんだ目で俺のこと見んのやめてくれ。1時間内のことをリビングに切ってみると、スブレさんとユースケ君が携帯ゲームを切って遊んでいた。見たら私もハムっているゲームだったらか、一緒にプレイさせてもらえることになんてなんですけど。それにしてもお前マジでうまいな。スブリさんも上手ですね。すみません、実はちょっと意外でした。バスケ部のやつらがみんなこれにハマってんだ。で、付き合わされてるうちに慣れただけだよ。そうは言いながらもかなりいい装備ですよね。あ、スブリさん、チャンスです。うん、なあ、俺は？やったー、今攻撃で敵は肘ですよ。ああ、おい、俺を無視すんな。アイテム採取でもしててくれ、ユースケ。スバニーまでそんなこと言うなよ。あ、マサミさん、お帰りなさい。うん、ずいぶんと盛り上がってるみたいだけど、何の話？あ、今みんなでゲームやってんだけどさ、こいつがすげーうまいんだよ。へえ。よかったらマサミさんも一緒にやりませんか？私もう一台ゲーム機を持ってますから、貸しますよ。僕はゲームはよくわからないからな。それにごめんね、今日はちょっと仕事で疲れてるから、もう部屋に戻るよ。あ？なんだマサニー、テンション低いな。そうか？いつもあんな感じだろ。今、マサミさん、私と目を合わせてくれなかった。
いつもは会えば必ず来かけてくれるのに、もしかして私気づかないうちにマスミさんの怒らせるようなことちゃったのかな。まあいっか、それより続きやろうぜ。I think go back to my room, but let me check. I honestly didn't even think Masumi was going to be in this scene, and then all of a sudden... Yes, let's go back to your room. ごめんなさい、私、部屋に戻ります。え、おい、どうするんだよ、敵は。いつもと違うMasumiさんの態度、考えすぎかもしれないけど、どうしても気になっちゃうよ。マスミさんの追いかけて、私はリビングを渡ってった。あれ、お姉ちゃん？あ、ワタリちゃん。マー君のお部屋の前でどうしたの？マー君に何か用事？え、あ、うん、別に。リビングを渡ったのはいいけど、もしもマスミさんが怒っていたら、どうすればいいのか分からなくて、マスミさんの部屋のインターフォンを押せないまま、私はここに立ち尽くしていた。バタリちゃんこそどうしたの？僕ね、算数のドリルで分かんないとこがあったからマー君に聞きに来たんだよ。そっか、でもマサミさん、今日はお仕事が忙しかったみたいなの。疲れているだろうし、お休みさせてあげてほしいな。あ、そうなんだ。じゃあ仕方ないね。私でよければドリルを見てあげよう。え、本当？お姉ちゃんが教えてくれるんなら僕すっごく嬉しいよ。うん、うん、お姉ちゃん。うん、何？お姉ちゃんも疲れてる。え、なんだかお姉ちゃんも元気がないみたい。あ、そんなことないです。そんなこと。大丈夫？お姉ちゃん。うん、ごめんね、なんでもないんだよ。うん、あ、そうだ、お姉ちゃんにウサタン貸してあげる。ぎゅーって抱っこしていいよ。ウサタン、マサミさんが作れたもの。うん、ありがとう、アタリちゃん。かわいいね、ウサタン。うん、僕が病気になったり落ち込んだりした時にはね、いつの間にかウサタンの背中のポッケにお菓子が入ってるんだよ。僕それでいつも元気になるの。え、背中、そんなところにもポケットが。お姉ちゃん、ウサタンの背中のポッケをゴソゴソしてみて。うん、あ、これキャンディ。うん、お姉ちゃんにあげるね。ありがとう、アタリちゃん。なんだか私元気が出てきたみたい。よかった、お姉ちゃんがニコニコだと僕も嬉しい。僕今日は京丹かかなかのに勉強を教えてもらうよ。だからお姉ちゃんもちゃんと休んでね。これ僕からの命令です。え、でも命令です。はい、わかりました。うん、じゃあおやすみなさい、お姉ちゃん。うん、おやすみ、わたりちゃん。わたりちゃんに気を使わせちゃうなんて、私お姉ちゃんとしてまだまだだ。それにしてもリセタン、背中にもポケットがあったなんて。クリスマスにマサミさんからもらったリセタン三国旗。なんなんだち、帰ってくるなりいきなりぬいぐるみを引っ張り出して。うん、さっきのワタリちゃんと同じようにウサタンの背中を下がってみると同じようにポケットがあった。すっごい、何かしょポケットがあるんだろう。どうした？ポケットの中にネックレスか。は？背中のポケットにはピンク色のハートがついた怖いネックレスが入っていた。ああ、これで、ああ。元気がなくなったり、寂しくなったりしたときは、いつでも僕を抱きしめてね。僕の背中からはいろんなパワーが出てるんだ。だからきっと元気になれるよ。
マサオミさん。ちー、マサオミがどうかしたのか？もう、マスミさんではちゃんと言ってくれなきゃわかんないよ。ちー、泣いてるのか？マサオミに何かされたのか？違うの、これは嬉しい。そう、私は嬉しかった。マスミさんはもしかして私のこと子供扱いなんて知ってなかったのかな。ちー、ウセタンが届けてくれた3ヶ月遅れのクリスマスプレゼントだ。ピンク色のハートはマスミさんへの気持ちを表しているように思えた。私はマスミさんのことを。マスミさん、おはようございます。早いですね。おはよう。今日はちょっと早く目が覚めてね。その首元。 Oh, we put it on so he would see it. うん、なんでもない。今日の朝食はオムレツとかお茶のスープですよ。出勤前に食べていきますよね。うん、いただくよ。はい、もうちょっと待っていてくださいね。うん。ところで、はい、食事の支度で忙しいところ申し訳ないんだけど、少しだけ聞いてほしいことがあるんだ。はい、何でしょう。僕はね、たまに考えちゃうんだ。君は誰にでも親切で優しい。だけど、一緒に時間を過ごす相手はやっぱり年の近い人たちの方が楽しいんじゃないかなって。え？年の離れた僕にも君は優しく接してくれて楽しませてくれる。だけど、君は僕と一緒にいるとき心から楽しんでいるのかなって、そんなことをね。マサミさん、それって少し分かりづらいよね。正直に打ち明けると、昨日の夜、君と仲良くするスバルやユウスケを見てちょっと焼いたんだ。 What？君と年も近いから話が合うのかなとかね。こんなことを考えるなんて格好悪いんだけど。マサオミさん、よかったです。え、何が良かったの？だって私マサオミさんの怒らせちゃったか、もしかしたら嫌われたのかなと思って。そうじゃなくて良かったです。なぜそんなことを考えるの？え？僕が君を嫌うなんてことはありえないよ。マサオミさん、不安にさせたのならそれは僕のせいだ。謝るよ。でもね、これだけは言わせてほしい。君は家族で、妹で、そして僕の大切な人だ。そんな人を嫌うなんてありえないよ。マサオミさん。ね。はい、でも、私だってマサオミさんが大切です。マサオミさんと一緒にいるのは本当に楽しいです。だから、できればずっとマサオミさんのそばにいたいです。We just went out and said it. ありがとう。すごく嬉しいよ。朝日がキレキレと聞いて、マサミさんの笑顔を照らした。その笑顔と家族で妹でそして大切な人というマサミさんの言葉が私の胸の奥を温かくさせた。 Okay, I'm glad I waited so we could see that adorable cutscene. I mean, I guess they didn't technically tell each other they liked each other yet, but still, that was like the closest we've ever gotten. They were just, he got a little jealous.They admitted some things. But yeah, I think
next episode's going to be our last episode in his main route, and then I will be posting a poll in that same episode at the end for who we want to play next. And then the next episode I post, I will announce who we're playing next, as well as doing Masaomi's epilogue. I am told that Masaomi's epilogue is pretty amazing, so I hope you guys will stay tuned for that. And yeah, thank you so much for watching. I'm sure this is going to be a longer episode, so I hope you enjoy it, and I'll see you next week. Bye! Tokyo to Bunkers is not getting released, and three different reasons, to be honest, as to why it wasn't getting released. So we started to see comments of people flooding in, and they weren't responding. They didn't post anything really since June besides running their ads that they have run in the past. So we decided to look further into it, and what we found out really surprised us. This is a story of young game developers striking gold and moving to Tokyo, a story of underpaid and overworked employees, a story of greed and mystery. This is a story of Tokyo to Bunkers. And our first case on Latte and Film Investigations.